卵の用意をしていただきたいと思います。気象情報、今夜は以上です。自民党竹下派が分裂状態となりました。天皇陛下が中国から帰国されました。そのようなニュースをお伝えしてまいりました。それでは今夜はこれで失礼します。ノーベル平和賞のキング牧師が1968年に暗殺された事件。服役中のジェームズ・レイは犯行を否定し続けている。元捜査官の微妙な発言、黒人の警官を事件現場から外したり、取材で FBI のファイルを要求すると真っ黒に消されている。キング牧師暗殺、総合テレビ明日の夜10時です。BS スペシャル青春テレビタイムトラベル。31日は20年前に起きた連合赤軍浅間山荘事件を特集。衝撃的な当時の中継映像や現場でリポートを送り続けた各局のキャスターたちの体験談など、浅間山荘事件の表と裏を徹底検証します。日本から北におよそ3000キロ、シベリア地方の小さな村ベケ村です。一瞬に過ぎる夏を迎えて、村に住むヤクート人たちは総出で牧草狩りに追われます。長く厳しい冬に備え、家畜の餌を確保しなければならないのです。日本の27倍という広大なシベリア、そこには永久凍土と呼ばれる氷と土の混じった大地が広がっています。この緑豊かな牧草地の下には、一年中決して溶けることのない氷が眠っているのです。この夏ベケ村で、これまで村人にとって一度も経験したことのない事件が起きました。村の中心を走る道路が長さ200メートルにわたって陥没したのです。深さは10メートル。亀裂は日を追うごとに少しずつ広がっています。亀裂の底には氷がむき出しになっています。村人にとっても初めて見る地下の氷の塊です。通常では溶けることのない永久凍土。シベリアの地下に眠る氷が今溶け始めているのです。シベリアの永久凍土の8割を覆っているのはタイガと呼ばれる針葉樹林です。エゾマツ、トドマツ、紅松など松の種類が大部分を占めています。面積は930万平方キロメートル、アマゾンの2倍にも及び世界の森林の4分の1を占めています。シベリアのタイガは地球上に残された最大の大森林地帯なのです。この豊富な森林資源を世界中が狙っています。
去年1年間でシベリアでおよそ4万平方キロメートルにわたる森林が伐採されました。これは東京都の面積のほぼ20倍に匹敵します。東南アジアの南洋材が切り尽くされ、アメリカ、カナダの北米材も環境保護を理由に伐採が厳しく制限され始める中、ロシアはさらに世界中の企業と合同で森林伐採を拡大しようとしています。ロシアにとって木材は重要な外貨獲得の手段なのです。シベリア木材の最大輸入国、それは日本です。日本が去年1年間に輸入した量は450万立方メートル、丸太にしておよそ513万本にもなります。ロシアから輸出されるシベリア木材の6割を日本が買っているのです。シベリア木材は日本国内では主に一般木造住宅の柱や内装材に使われています。木目が詰まっていて丈夫でシロアリもつきにくく、需要はますます高まっています。新たに木材輸入を拡大するために日本の商社17社はロシア側と第4次シベリア森林資源開発プロジェクトを交渉してきました。大詰めを迎えた交渉の中身は、向こう5年間で600万立方メートルの木材を輸入すること、その代金は金で払わず、木材の伐採や加工に必要なブルドーザーやフォークリフトで支払うというものです。これで新たに丸太にして680万本の木材が日本に輸入されることになります。地球上の森林の4分の1を占めるシベリア大河が消滅の危機にさらされています。木材として用をなさない細い木を除いて全てが切り倒された伐採現場、アマゾン、そして東南アジアで非難を浴びた大量伐採が今このシベリアで三度繰り返されているのです。大量伐採はただ木を切り尽くすだけでなく、思いもかけない異変を引き起こし始めています。伐採の跡地にぽっかりと穴が開くようにできた沼の水は雨水ではありません。この地域の降水量は年間200ミリと砂漠並みに少ないのです。地下の永久凍土が大量に溶けて水が溜まったのです。木材を運び出すために切り開かれた道路も地下の永久凍土が溶け沼になろうとしています。何度も大量の土砂で埋め復旧工事をしても道路にはすぐに水が染み出してしまいます。こうした永久凍土が溶け出しているところをヤクート人たちはエドマ、侵食される大地と呼んで恐れています。エドマは村の近くにも現れ、住民の生活を脅かしています。電柱は倒れ、道路は陥没し、沼によって孤立する村も出始めています。これだけ至る所で被害が出始めたのは、大量伐採が行われるようになってからだとヤクート人は訴えます。なぜ永久凍土が急に溶け始めたのか、どのようにして沼ができるのか、大量伐採とどのような関係があるのか、ヤクーツク永久凍土研究所のペトロビッチ博士は実態を解明するために調査に取り組んできました。沼が村に迫っているという報告を受けて
ペトロビッチ博士は早速研究所から50キロの道のりを訪ねてきました。被害に遭った村は世帯数150の小さな村落です。村のほとんどの人たちは牛や馬の放牧で生計を立てています。牛や馬を放牧するための土地は村人にとってかけがえのない財産です。その財産を沼が奪ったのです。土地を奪われたのはこの村の長老アレキサンダーさんです。アレキサンダーさんは今年68歳、20頭余りの乳牛を飼っています。絞った牛乳は一家6人で飲むほか、唯一の現金収入の手段になります。もともとアレキサンダーさんは村の外れの牧草地で牛を飼っていました。牛小屋ももちろんここにありました。悲劇は周りの森林が伐採された時に襲ってきました。伐採した跡地に突然沼が出現したのです。アレキサンダーさんには何が起こったのかも分からず、手の施しようもありませんでした。その沼は徐々に広がり始めました。そしてアレキサンダーさんの牛小屋を飲み込んでしまったのです。وشيمن يدير بوبر لغني ربيته وتن به والله من نظر من بي كي كانوا بارته وانا همنا لغون تيرجع والله استوبتن تدو يكره بارول منهم بلوتو تيدين خروبه يس الدخسي لا وشيه تنجي همنا تيرجع وانا جت تونغران ينكناغن والله تبرته الله خاب oğlumda meşin gibi de olanlara foto tutar. Ne otu bütünü diyordu bu. O tüyatı ne de bütün kabı dedi. İlleri hızlı cennet akha hacı bütün. İti dünyal hakkında bir evin hayalığın baran körötüğün diyemin köddere hiyete yemin içe. Kelemin inne şeyden baran bar bütün. De cennet akha bu tala. この沼は今も広がっています。一体どこまで広がっていくのか。ペトロビッチ博士はそれは地下の永久凍土の溶け方次第だと言います。一体永久凍土の中の氷はどんな規模でどのくらいの範囲にわたって広がっているのか。ペトロビッチ博士は崖を覆っている土を水で洗い流し、永久凍土の様子を観察することにしました。作業も4日目を迎え、ペトロビッチ博士の指示も細かくなります。洗い流した崖から少しずつ氷が顔を見せ始めました。ついに高さ15メートル、幅40メートルの巨大な氷の塊が現れました。博士が細かく観察すると、氷はさらに左右に、さらに地下深くまで広がっているようです。私たち日本人には想像もできない地下の巨大な氷の塊でした。詳しい調査をしないと正確には分かりませんが、この氷は地下30メートルから40メートルくらいはあるでしょう。氷河時代、地面の割れ目に水が入り込み、冬それが凍ります。これを何千年も繰り返すうちに氷は少しずつ大きくなり、
ついには巨大な氷が地下にできたのです。氷の塊は決して地下深くに眠っているのではありません。氷から地表まではわずかに 1.5 メートルしかありませんでした。2万年前の氷河時代までに形作られた永久凍土は、その後の気温上昇で溶けてしまう前に表面が大森林シベリア大河で覆われました。森林は直射日光を遮り、氷が溶けるのを防いできたのです。森林も氷が必要です。降水量が砂漠並みに少ないこの地域で森林が豊かに育つのは、氷から水分を補っているからです。大森林シベリア大河と永久凍土の微妙なバランスが過去2万年にわたって保たれてきたのです。シベリア大河の地下に広がる永久凍土。地表からおよそ 1.5 メートルまでは土と氷の粒が混じった部分です。夏の間表面が溶け、樹木に水分を供給します。しかしその下にある巨大な氷の塊は決して溶けることはありません。大量に木を切ってしまうと太陽の光が直接地面を温めていきます。すると今まで溶けることのなかった地下の氷の塊が溶け始めます。溶け出した水は徐々に地表に染み出してきます。巨大な氷の塊が溶けると地面が陥没し、染み出してきた水が大量にたまり沼ができるのです。沼の水は太陽光線で温められ、地下の氷を次々と溶かしていきます。沼は周辺の木をなぎ倒しながら拡大していくのです。ペトロビッチ博士が最も心配しているのは、沼ができた後周辺の木をなぎ倒しながら急速に拡大することです。拡大の速い沼はどんな沼なのか、反対にどの地域の沼は広がりにくいのか、博士はシベリア一帯に広がる沼の変化を一つ一つ克明に観測してきました。この沼は博士が17年前に発見した沼です。当時この辺りは森が伐採され、くぼんだところにわずかに水が溜まっているだけでした。それが現在は直径50メートルほどの大きい沼になっています。沼の拡大する速さは地下の氷の量に関係するんです。地下の氷が多いと地面にすぐ亀裂が入り崩れていくんです。ほら、ここにも新しい亀裂が入ってます。亀裂が入るとそこまでは確実に地面は崩れるんです。崩れるスピードも速くなります。そして沼がどんどん大きくなっていくんです。もっと水が増えてくると隣の沼とつながり、さらに大きな沼になってしまいます。この沼よりさらに急激に拡大する沼も各地で確認されています。博士は地下の氷の分布を細かく調べることで、森林伐採をすべきでない地域を示す地図を作ろうとしています。一旦沼ができるともはや誰の手にも止めることはできないのです。森林伐採の跡地には次々と沼が出現しています。
沼と沼は互いにつながり、さらに大きな沼になっています。しかしこの沼にはさらに恐ろしい現実が待ち構えているのです。地下の氷を溶かし尽くした沼はその後徐々に水が少なくなり、ついに干上がってしまいます。沼が干上がると土の中の塩分が地表に噴き出します。そこには二度と木が生えず、森が再生することはありません。塩分に強い雑草がわずかに生えるだけの不毛の土地になってしまいます。その後水分が完全に抜け、かつての沼は砂漠のような砂地になってしまいます。波のようにうねる白い砂。森林伐採によって生まれたこの砂が風に吹かれ、まるで生き物のようにシベリア大河を飲み込もうとしています。シベリア大河が生まれて以来、最大の危機が訪れているんです。永久凍土が溶けてしまうということは本当に恐ろしいことなんです。このまま進めばシベリア大河のほとんどが砂漠になってしまいます。すると乾燥化が進み、周囲の気候も全く変わってしまいます。これは動物にとっても植物にとっても人類にとっても悲惨な結果を招くでしょう。ペトロビッチ博士は8人の研究員とともにテントに寝泊まりしながら2ヶ月間永久凍土の細かい調査を続けています。ペトロビッチ博士は子供の頃父親からよく聞かされた話を若い研究員に披露します。大地は獣や魚を産み育てる母でもあり、大地自身も生きているというのです。森は大地を包む衣服であり、草は大地の皮膚なのです。だから生きているものはどんなに小さくても殺してはいけないというのです。これがペトロビッチ博士の自然観です。シベリア大河に危機が迫っている中、森林伐採の拠点の町ドバモイムイスは日本からの大量注文で活気づいています。この町からは15の伐採隊をシベリアの奥深い森に送り出しています。アレキサンダーさんは毎月1日になると町の森林生産組合の命令で長い旅に出ます。彼の仕事は15人の部下を率いる伐採隊の隊長です。アレキサンダーさんの頭を悩ませているのは森林生産組合が決める伐採のノルマです。
これを果たさなければ15人の部下の生活を守ることができません。А вон они уже отваливают совсем. Он сейчас эти забирает. Садись с ними. Садись с ними. 伐採隊は一度現場に入ると3週間は町に戻ることはできません。食料や伐採機械の部品も大量に持っていきます。今回はいつもより多めに牛肉600キロがトラックに積み込まれました。6年間隊長を務めてきたアレキサンダーさんにとって今回の仕事は最も厳しい仕事になりそうです。日本からの注文は品質はもちろん納期に大変厳しいからです。15人の隊員は3台の車に分乗して現場に向かいます。ここ数年の大量伐採で現場は年々町から遠ざかっています。Сейчас сплошная, сейчас все подряд берут. Раньше брали только крупный лес, а сейчас все вот такое вот берут подряд, от такого и до такого. Что попадется, все ведут под ногой. 70-е, 60-е года еще здесь рубили. —町から北におよそ120キロ、アレキサンダーさんが選んだこの伐採地は紅松、赤松、エゾ松など日本に高く売れる木が特に多い森です。今回課せられた丸太の切り出し本数はいつもより2割多い4500本です。切り出した丸太1本につき伐採隊には10円が森林生産組合から支払われます。隊員の月給はおよそ6000円。ロシアの平均的なサラリーマンとほぼ同額です。しかしノルマを果たさなければ月給は大きく減ってしまいます。伐採隊は朝7時30分から夜10時30分まで1日15時間働かなければノルマを達成できません。伐採隊の手にかかると森のすべての木が倒されていきます。本来幼い木は将来の財産として育てなければなりません。しかし実際には太い木を倒す時に一緒に倒れたりトラクターで踏み潰されてしまいます。伐採した後、森林再生のために植林を行う時間はアレキサンダーさんたちにはありません。今シベリア全体でも植林をしているところはほとんどありません。世界中が注目しているシベリア大河。ノルマが増え続ける中で将来を見通しても森を育てる計画すらないのが現実です。
Куда пойдут эти леса? Этот лес пойдет, что будет экспортное, то в Японию часть. Часть на целлюлозной бумажную фабрику. Половину на постройки, на распиловку. А часть там какие организации закупят, кто закупит. Ну какой лес пойдет в Японию? Какой лес? Экспортный, чисто экспортный лес. Ну, примерно, какой это самый, ну, какие бревна пойдут на экспорт? Самый лучший вот где-то от полста диаметра. Покажите, например, здесь вот средний, какие вот? В среднем вот такой вот пойдет. Этот пойдет. Тот пойдет. Этот. Самый покрупнее лес, экспортный, он тогда идет в Японию.伐採隊が1日に伐採する面積はおよそ2ヘクタール。この森はわずか3日で切り尽くしてしまいました。伐採の後は赤土がむき出しのまま放置されてしまいます。こうして伐採隊が去った後にはいくつもの沼ができてしまうのです。ロシアでは森を守るために直径18センチ以下の若い木の伐採を法律で禁止しています。営林署の職員はあらゆる伐採地に月2回査察に入ることになっています。査察官は伐採の責任者を伴って残すべき細い木が切られたり傷つけられたりしていないかを重点的に調べます。不法な伐採に対しては最高10万円の罰金を課す権利を持っています。Ну, в таком состоянии оно, по всей видимости, не выстоит. Такие деревья процентов 10-20 сохраняются. Нет, потому что у него вот здесь вот нарушена корневая система вся. Здесь вот нарушена, здесь. Очень редко такие деревья составляют. Если у него корневая система, трактор проходил бы там, где-то рядом, то корневая система оставалась целой, больше вероятности, что она останется расти. Сваленная древесина и не вывезена. Потом древесина, поломано много древесины. Молодняка, ну, в общем, немного, но уничтожено здесь. Можно было меньше. 伐採地が町から遠くなるにつれ、限られた人数の査察官ではとても手が足りません。決められた回数の査察が行えず、違法な伐採を取り締まることはできなくなってきました。Визир-то у нас также идет. Там вверху. Вот один здесь, а там вторая.午後11時、アレキサンダーさんたちはトルマス伐採キャンプに戻ってきました。遅い夕食は黒パンとスープという質素なものです。このキャンプでの生活も4日が過ぎました。長時間の労働で疲れ切った体、そして仕事がはかどらないこともあって会話はほとんどありません。ノルマ達成がとてもおぼつかないことに皆が苛立ち始めています。Спокойно на петле можно. У нас все время на петле работали. Тот заезжий, ты весь собирали.
Что на сегодня имеем? 250. Еще отстаем, да? Ну, как мы договаривались, 4 делать? Да. Да, и 500 штук надо расчет делать. Хорошо. 4-500 штук надо вывести. Узел есть узел. Он чаще рвется. Как ты не хотишь заехать сверху, ты на 3 наберешь. дня. Вот так Нижний вот. бери, и все. Куда его еще? Эту, и все. Все, и больше места нету. Места больше не хватит. Вот придется только перебираться туда на старые склады. Вот Саня знает где. Ну, старые склады, вот за поворот. Только туда придется перебираться. Если бульдозера не будет. А тут больше ничего. Ну, по лесу будем тогда эту деляну добивать, да? Ну, Внизу я где-то 1000 возьму, и следующий к тебе пойду тогда. ну, там навалено еще много.アレキサンダーさんはこの伐採地で1000本切るのに8日も費やしました。ノルマを達成するスケジュールから3日遅れています。3日の遅れを取り戻すためにアレキサンダーさんはまだ誰も手をつけていない森を目指してさらに北に20キロ移動することにしました。今月のノルマの残り3500本が伐採隊の一人一人に重くのしかかります。まだ誰も手をつけていない森がアレキサンダーさんの手によって大量に伐採されようとしています。好むと好まざるとにかかわらず、彼らは生活のために木を切り続けていくのです。このままシベリアの大量伐採が続くと、沼や砂漠が広がるだけではなく、地球環境にも大きな影響を与えるということが最近明らかになってきました。この7月、日本とロシアの科学者たちによる合同の環境調査が行われました。両国合わせて100人以上の研究者が参加した大掛かりな調査です。シベリアの上空でまず測定されたのは地球温暖化をもたらす二酸化炭素の濃度です。シベリアの大河が二酸化炭素をどのくらい吸収しているのか、それは未だかつて一度も観測されたことがなく、世界中の科学者たちの注目の的でした。この貴重なデータを今回の観測で初めて手に入れたのです。タイガーは科学者の予想をはるかに超える大量の二酸化炭素を吸収していました。それは地上で最大の二酸化炭素の吸収源とされていたアマゾンを上回るものでした。シベリアタイガーを失うこと、それは大気中の二酸化炭素を増やし、地球温暖化を加速することを意味しているのです。これに加えてさらに衝撃的な観測結果がもたらされました。シベリアのあちこちに点在する沼の上空を観測機が飛んだ時、異常なデータを捉えたのです。沼の上空の大気から大量のメタンが検出されました。シベリアの沼からは北海道の沼の100倍以上のメタンが出ていたのです。メタンは二酸化炭素と同じように地球温暖化をもたらす気体です。しかしその温暖化効果は実に二酸化炭素の20倍にも上ります。シベリアから大量のメタンが放出され続けると、地球の気温は急激に高まってしまいます。
観測の結果は地球環境にとって重大な警告を突きつけるものとなりました。シベリアの沼はなぜ大量のメタンを出しているのでしょうか。発生源の一つは沼に沈む枯れた植物です。枯れた草や枯れ葉などが水中で腐りメタンを発生するのです。気温が低いシベリアでは枯れ葉などは土の中にある限り腐ることはありません。地球環境に影響を与えるはずのない枯れた植物が沼ができることによってメタンの発生源という新たな脅威に変わるのです。メタンの発生は永久凍土の氷とも深く関係しています。最近のボーリング調査などでシベリアの地下にある氷に大量のメタンが含まれていることが分かったのです。氷河時代、地下の巨大な氷ができていくとき、当時の大気中に含まれていたメタンが氷の中に閉じ込められたのです。ペトロビッチ博士は各地でボーリング調査を行い、地下の氷にどれだけのメタンが含まれているのか調べています。地下10メートルのところから氷が掘り出されてきました。氷の中にメタンがどのように閉じ込められているのか、氷を薄く切ることで見ることができます。氷の中に気泡が一つ一つ確認できます。ここに高い濃度のメタンが閉じ込められています。永久凍土が溶けると氷の中に閉じ込められているこのメタンが大量に放出され、地球温暖化に拍車をかけるのです。シベリアの地下の氷に閉じ込められているメタンの量は全体で4000億トンと推定する学者もいます。これは現在大気中にあるメタンの1000倍に相当します。永久凍土の中のメタンは地球温暖化の爆弾的存在です。永久凍土が溶けてメタンが大量に放出されると地球の温暖化に与える影響は計り知れないものがあります。しかしその規模と速度を予測することは私にも他の学者にもできません。地球の気温が上がると永久凍土はさらに溶けやすくなり、ますますメタンが放出されるようになります。止めようのない悪循環が回り始めるのです。東シベリアで伐採された木材はここドバモイムイスの町に運ばれてきます。この町には1日2万本の木材が入ってきます。長さを切り揃えた丸太は束ねられ、輸送のために行き先に応じていかだに組まれます。Это экспорт. В Японию идет. ここで組まれる最も大きないかだは丸太5万本、日本行きです。アムール川を下り、ナホトカの港で貨物船に乗せられます。日本への輸出は1週間に1度の割合です。ナホトカまで5日、全長290メートル、5万本の木材がこの日日本に向かって旅立ちました。
平和賞のキング牧師が1968年に暗殺された事件。服役中のジェームズ・レイは犯行を否定し続けている。元捜査官の微妙な発言、黒人の警官を事件現場から外したり、取材で FBI のファイルを要求すると真っ黒に消されている。キング牧師暗殺、総合テレビ明日の夜10時です。日本列島色とりどりの秋をお届けする列島縦断市民参加俳句大会。東京渋谷の NHK をキーステーションに鹿児島、松山、津、山形4カ所の会場を結んでお送りします。列島縦断市民参加俳句大会、3日午前10時から BS2 です。こんばんは。天皇陛下の中国ご訪問が無事終わり、両陛下は今日夕方帰国されました。日中間の長い間の懸案でありました陛下の中国ご訪問、国際的にも注目を集める中で気疲れも大変だったと思われます。最大の焦点でありましたお言葉も陛下の素直なお気持ちが出ていたものとして大方の評判もよく、今回の中国ご訪問成功だったと思います。そこで今夜は改めてこのお言葉問題を中心とした今回の中国ご訪問の意味と今後の日中関係について考えてみたいと思います。ご承知のように今の憲法では天皇陛下が政治的な役割を果たすのは許されておりません。したがって陛下が外国を訪問される場合にはその目的は一般的な友好親善関係を深めるためとされております。しかしよく考えてみますと、非友好的な国を陛下が訪問することはまずありえません。つまり親善友好の訪問といえども政府による事前の政治的判断が働いているわけです。ですから陛下の外国訪問には政治的役割はないとしましても政治的意味が伴うのは避けられないと言っていいでしょう。特に先の15年戦争の影を今も引きずっている中国を陛下が訪問されることには率直に言って大いに政治的意味があったと言わざるを得ません。今中国との友好親善関係を確認し合うこと自体、冷戦後のアジアの新秩序と新たな日中関係のスタートという2つのはっきりした政治的意味のあった旅だったということです。そうした2つの意味で注目されましたのが北京での楊尚昆中国国家主席夫妻の晩餐会での陛下のお言葉でした。このお言葉大きな活字であるいはビデオテープで繰り返し紹介されておりますけれども、今夜の私の話と直接関係してきますのでもう一度改めて書き出してみました。我が国が中国国民に対し多大な苦難を与えた不幸な時期がありました。これは私の深く悲しみとするところであります。ちょっと省略しまして我が国民はこのような戦争を再び繰り返してはならないとの深い反省に立ち平和国家としての道を歩むことを固く決意してうんぬんと続きます。繰り返すようですけれども天皇陛下が政治的な発言をすることは許されておりません。その限界の中でここにありますように日中戦争は我が国が加害者であったということを明確にした上で人間として天皇陛下がそれを深く悲しんでいるということを率直に述べられております。そして日本がその反省の上に立って平和国家を目指す決意を強調しているわけです。多くの日本人がこのお言葉に陛下の素直なお気持ちが表れたものとして好意的に受け止めたのではないでしょうか。中国側は当初から今回の陛下のお言葉には注文はつけない、日本側が考えるべきことだという態度でしたけれども、実際には内々に両国政府の間でお言葉をめぐって折衝もあったようです。
このお言葉の後、中国側は政府もマスコミも論評は避けておりますけれども、人民日報をはじめとします中国のマスコミは大きくこのお言葉を紹介しております。そうした扱い自体に中国がこの陛下のお言葉を評価している表れではないかと見られております。ただ、先の戦争で直接間接に被害を受けた中国の国民が全てこれで不幸な過去や苦難の思いを忘れ氷解させるとは思いません。しかし陛下のお言葉だけではそれがどんな表現をたとえ取りましても、例えば従軍慰安婦の問題一つ取り上げていましても、過去の問題が陛下のお言葉だけで解決する性格のものではありません。それこそ陛下の政治的役割の限界ではないでしょうか。これから先はいわばポストお言葉の問題として政府が直接解決に当たるべき問題だと思います。ポスト言葉などという気をてらったような表現を私があえていたしましたのは、今回の陛下の訪中をめぐって日本と中国の双方が期待した課題の解決、これは全てこれから日中双方の政府の努力にかかっていると思うからです。陛下訪中に日中双方が期待したもの、それは具体的には最初に申したように冷戦後のアジアの平和と安定、それに新たな日中関係のスタートということです。より具体的に双方のはっきり言って思惑と言っていいと思いますけれども、ちょっとここに書き出してみました。中国側から日本側に対する期待としては、政治的には天安門事件以後続いていた西側諸国との疎遠な関係の修復です。で、経済的には改革開放経済体制推進のため日本からの一層の投資や借款の増加でしょう。一方、日本側からしますと、ソビエト崩壊後のアジアの平和と安定のためには大国中国との友好関係の維持は不可欠です。また経済的に言いますと、アメリカや EC が独自の経済圏を確立しようとしている中で、11億という巨大な人口を抱えた中国は何といっても潜在的な巨大市場と言っていいでしょう。